小野くん。皆さんは小野くんのことをご存知でしょうか。東日本大震災以後、東松島の仮設住宅に住むお母さんたちが靴下を使って作ったお猿のぬいぐるみ、それが小野くんです。東松島を知ってほしい、東松島に来てほしいという思いから2012年に生まれました。震災後、毎日休まず一針一針心を込めて手作りしています。現在も国内はもとより海外の方からの応援と靴下や綿のご協力によって作られ、そして育てられています。また小野くんは全国世界中の里親さんたちと日々交流を行っています。東松島には年間2万人以上の方々が足を運んでくださるようになっています。小野くんは誕生以来人と心をつないできました。小野くんは手作りのため同じものが一つとありません。そして引き取ってくれる里親さんも世界に一人しかいません。